はい、皆様どうも、マフロです。それでは今日はですね、懐かしのゲームから、バブルボブルやってみようと思います。どうぞよろしくお願いします。このゲームは、敵をバブルに閉じ込めて割って倒すみたいな感じですね。こういう風に。この主人公の怪獣は、泡を吐くことができます。で、この尻尾っていうか頭についてるトゲでこれを割ることができます。こうやって割れば、閉じ込めて割れば敵を倒すことができます。もちろん閉じ込めて、危ない。今死にかけた閉じ込めて一気に割ればそれだけ得点は高くなります。こうやって泡いっぱいにして連鎖みたいにポンと割れば得点も高くなります。ああ、フルーツ最後1個取れなかった。はい、この、何ですかね、アルファベットは、揃えればワンアップだったかな。で、このキャンディーは泡をパワーアップすることができます。今、連射で吐けるようになりましたね。これを一気に割ってみます。左側にアルファベット出てますね。あれをそればなんかいいことがあったはず。ワンアップじゃなかったかな。とりあえずなんかあると思います。よーし、いっぺんに割れた。あ、いっぱい出てきた。しかし取れない。あー、 D 欲しかったな。おお、危ない。ここに落ちてくるんかよ。で、あれ、水が入ったバブルですね。あれをこうやって割れば、水が流してくれる敵を、みたいな。こういう特殊なんで倒すと、点数がアップするみたいですね。水だけじゃなくて火とかもあったのかな。まあ自分は流されても死にはしません。単純だけど昔結構ハマりましたね、このゲームは。よくゲーセンとかでもやってたような気がする。えい。家庭用ゲームではこれディスクシステムだったんじゃないかなってなんかで出てたような気がする。二人プレイもできるということで、なんか弟とやってたような気がします。ちなみにボタンは押しっぱなしにすることで、これはもう危ない。なんか入ってるな、こいつ。泡はこういう風に A ボタンを押しっぱなしにすると、こうやって乗って飛ぶことができます。で、上に行くこともできます。さて、どこまでできるのかな。
E は持ってるな。あ、消えちゃった。あれか、ステッキを取ったらあれ出てくるのか。でっかいダイヤ。これはなんだ。ああ、危ない危ない危ない。ああ。アイテムに釣られた。タイミングが難しいな。あれ、外に流れちゃダメよ。やばい。よし、ドンピシャ。足が速い分ちょっと制御が難しくなってる。なんかやりにくいぞ逆に。パラソル取りたい。あ、ワープだ。ワープした。パラソルってワープなのか。お、危ない危ない。あー、死んだ。王冠欲しい。王冠、あそこに王冠がある。あー消えた。くそ。あー、ネックレスがある。今度はちゃったよ。雷。あー、また死んだ。死んでしまいました。はい、こういうゲームです。はい、懐かしのゲームやってみましたでした。ご視聴ありがとうございました。次回も何かやりたいと思います。それでは、さようなら。